級生が通るよ。最上級生の時間割もらうの。最上級生オンリーの列に並ぶよ。私たちはね、なぜなら最上級生だから。感じ悪い。まあね、でも最上級生っぽい感じの悪さ。へいよー。感じが悪いといえばあいつだよね。行くよ。みんなより若いけれど最年少賢い最上級生。パパはリーチ。彼氏にしたけりゃ順番待ちだよ。双子は大歓迎さ。おーイエーイ。そういうこと。最上級生の僕と大人の恋をしたい新入生。並ぶならここだよ。リコ、ごめん、僕もっと楽しく付き合える子がいいんだ。チャチャチャって。私もウェディングケーキの人形からタキシード借りてる子は嫌だ。チャチャチャ。新入生のチアリーダーオーディションを開始します。チームリコ、体育館へ。ハレルヤハレルヤレッツゴー。ハレルヤハレルヤ。次スチュワート最上級生です。カンクル、そんなのどうでもいい。先生にどんな厳しい仕打ちを受けても人生最良の1年にするよ。ごめんなさいね、スチュワート。この名簿によるとあなたはもうここの生徒じゃないわ。ちょっと待ってください。何ですかそれ。嘘ですよね。